どうも、IS チャンネルです。秋の期間限定で、秋の味覚の王者の松茸が、いろいろな料理で、リーズナブルに楽しめる、長野県の松茸山別所和園を紹介します。場所は、上田交通の別所温泉駅から 2.2 キロで、車で7分です。場所の案内が車のみなのは、食事を予約すると、別所温泉駅まで無料で送迎してくれるからです。私が学生の頃に、上田交通に乗った時は地上のホームでしたが、北陸新幹線が開業して、今では地上2階に上田交通の乗り場があります。上田駅の駅名表です。私が学生の頃に上田交通に乗った時は東急の7200系の車両でしたが、今はデビュー時には東横線と日比谷線を直通運転していた18メートル級の車両の東急の1000系が活躍しています。そして開業当時から使っているとおぼしき駅名表のある別所温泉駅に到着しました。ホームの改札口付近はこんな感じで、観光案内所や駅長室もあり、無人ですがタイムスリップしたレトロ感があります。別所温泉駅の駅舎はこんな感じで、レトロな中にハイカラな感じもします。駅舎の入り口はこんな感じで、駅名表やドアや窓が歴史を物語っています。駅舎の中はこんな感じで、冷暖房の設備はありませんが、天井に動くか怪しいサーキュレーターがあります。改札口の左には、実は別所温泉駅の駅長で上田交通の鉄道娘の八木沢舞ちゃんがいて、その奥には2019年の台風19号で被災した鉄橋の復旧を祈願し完成した折り鶴アートが飾られています。鎌倉には温泉はありませんが、別所温泉は信州の鎌倉を歌っています。上から見ると、かつてはホームが反対側にもあったことがうかがえます。駅前を見るとこんな感じです。別所線の鉄道施設は100年オーバーの路線なので、言わずもがなの日本遺産です。駅舎の入り口の反対側はこんな感じで、バスの停留所もあり、別所温泉の中心までバスで行けます。上田電鉄の最初の電車で、昭和61年に東急のお下がりの青ガエルが来るまで活躍していたモハ5250型電車が線路の上田寄りに生態保存されています。別所温泉駅には食事を予約すると車のお迎えが来ていて、車に案内してくれます。車に乗ってしばらく進むと別所和園の入り口に到着します。左側に進むと別所和園で、右に進むと森林公園の分岐にベンチがあります。松茸が脳裏に焼き付くようなこの看板の入り口から小屋までは車で5分です。その右下にはいかにも言語がなくても伝わる松茸をアピールしているオブジェがあります。予約をしているのでもちろん営業中です。舗装されている道がすぐに終わり、狭いダートのワインディングロードを進みます。そして松茸山別所和園の松茸小屋に到着しました。入り口の階段を背にして駐車場を見るとこんな感じです。階段を登っていきましょう。
途中に休憩用のベンチがあります。松茸小屋の入り口に到着しました。中に入ってみましょう。見晴らしの良さそうな席に案内されました。入り口側の店内はこんな感じです。入り口はこんな感じです。木でできた大きな下駄箱です。下駄箱の左横はお会計コーナーで、お会計コーナーの周りにはサインされた色紙があり、その右側には写真と読売子ども新聞の松茸の記事と県民賞の旗が飾られています。お会計コーナーの左横は厨房で、厨房の入り口にはのれんが下がっています。お会計コーナーの手前にはパンフレットがきれいに並んでいて、その後ろにはウォーターサーバーがあり、木が小屋の中を貫いています。入り口側の部屋と着座した部屋の間はこんな感じで、木が小屋の中を貫いていて、この左側のドアの奥はお手洗いで、ドアの横にはウォーターサーバーがあります。着座した部屋はこんな感じです。着座した部屋にも数箇所木が小屋の中を貫いています。松茸小屋なので冷房はなく、空調設備の扇風機が忙しそうに動いています。この部屋の左奥に進んでみましょう。奥にも部屋があり、こんな感じです。着座した席の外の景色はこんな感じで、赤松林の中の奥にかすかに平地らしい景色が見えます。そして席にはお冷やとコンロがセットされ、松茸が描かれた敷紙の上には箸とおしぼりがセットされています。お品書きはこんな感じでコース料理となっていて、赤字のメニューは A コースの料理の差分の料理です。ドリンクメニューと一品料理はこんな感じで、時価の焼き松茸は売り切れでした。今回は心の友の一番搾りがなかったので、レモンサワーで一献します。先付けの料理でお姉さんの料理解説があります。こちら先付けですね。真ん中が松茸のお寿司、右側がごま豆腐、左側が白あえになっております。真ん中の松茸のお寿司で、握り寿司で食べる松茸は初めてで、松茸の香りと食感が心地よく、松茸と酢飯のハーモニーがたまりません。右側のごま豆腐です。左側の白あえです。次にメインの松茸鍋です。コンロに火をつけてお姉さんの説明を聞きましょう。はい、手前の方にこちら鶏肉が下に入ってまして、上は松茸ですね。えのきと、あと、長ネギ、豆腐、白菜入っていますので、手前の方の鶏肉ですね、よく火を通してからお召し上がりください。松茸鍋が煮えるのを待つ間に、茶碗蒸しと土瓶蒸しが出てきます。土瓶蒸しはお姉さんの料理解説があります。1杯目はそのままお召し上がりください。2杯目以降ですね、お好みですだちを絞っていただいてお飲みください。
最後にですね、中に松茸と入ってございますので、そちらをですね、お召し上がりください。茶碗蒸しと土瓶蒸しを食べている間に松茸鍋が完成しました。松茸のほか鶏肉、えのき、長ネギ、豆腐、白菜ともみじの形の人参が入っていて、鶏肉と松茸から出るエキスと野菜の甘みとのハーモニーのスープと松茸の食感がたまりません。松茸鍋を食べていると天ぷらが出てきます。天ぷらはお姉さんの料理解説があります。手前から松茸、ナス、かぼちゃ、舞茸、ししとうとさつまいもになっております。お好みでお塩つけてお召し上がりください。天ぷらを食べ終わった頃に松茸ご飯の食事セットが出てきます。松茸ご飯です。味噌汁です。漬物です。追加で頼んだ銀蒸しが運ばれてきたので、銀蒸しを開けてみましょう。松茸とえのきの銀蒸しで、秋らしくもみじをかたどった人参が上に乗っています。銀蒸しが出た後に食事の締めのうどんが出てきました。天ぷら、鍋、食事とも完食しました。ごちそうさまでした。デザートはブルーベリージャムが添えられたアイスです。美味しくいただきました。ごちそうさまでした。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。